どうも皆さんこんにちは。本日はサメライドについてちょっと研究していこうかなと思いまして、サメが大好きなヒデオさんに来てもらいました。ヒデオさんはサメが好きなんですよね。今回はサメライドは倒すことができるのかっていう、まあ、検証、ちょっとした検証企画をしていきたいと思いまして、スプラシューターを持ってきました。で、サメが攻撃してくるときに、バーって撃って、サメに撃って、追い返せるのか、サメを追い返すことができるのかってのをやっていきたいと思います。はい、今、あそこにいるイカちゃんからサメライドやってもらうんですけど、俺とヒデオくんで撃ち返して、サメを撃退していこうかなと思います。ダメだ、ヒデオさん、ヒデオさんダメだ、急すぎてダメだ。来た、打ち返せ。あーダメだだってヒデオさんなんで生きてんの。ヒデオさん、ヒデオさん、さっきはスプラシューターでボロボロにやられてしまったので、今回チャージャーならもしかしたら倒せる可能性があるので、チャージャーでやりたいと思います。ヒデオさんチャージャーならいける。行くぞ、うえなんで俺だけ、毎回なんで俺だけやられるんだ。ヒデオさん頑張れ、頑張れヒデオさん、頑張れ俺もやられたヒデオさん、せっかくだからサメの後ろから攻撃しよう。俺ら正面からだとやられて食べられちゃうから、後ろからやろう。おーい、ガード入った。サメ無敵じゃん、強っ。サメ強くね。イカちゃんがサメに乗ろうとした瞬間を攻撃していこうかなと思います。待って、無理だ無理だ、引かれた。おお、すれ違ったかっこいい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 、すれ違った。おおちょっと時間差でヒデオさん倒してる。ヒデオさんサメで倒した。